はい、どうも梅田です。今回ですけども、サムネにある通りちょっとまあ謝罪の、動画になります。っていうのもですね、昨日の確保すべき積む2体ということで、パステルミッキーとパステルグーフィーですね、ちょっと紹介させていただいたんですけど、コメント欄でめちゃくちゃ指摘がありまして、パステルミッキーはね、シンデレラでは出てこないというまあ指摘がございまして、まあ、ちょっと自分の勘違いだったのかなということで、ちょっと申し訳ございませんというところで、まあ、ちょっと謝罪させていただきます。まあどちらにせよ、まあシンデレラだけじゃなくて、そのね、他のツム使ってて、サブツムでね、出れば、まあ全然スコア出しとしては全然優秀だし、グーフィーはね、出るはず。で、あとパステルドナルド、そう、それこそパステルドナルドっすよね。復活してほしかったパステルドナルドもシンデレラで来るんですけど、そう、ミッキーはね、まあ自分の勘違いだったみたいです。すいません。はい。っていうところで、まあ謝罪になります。で、なんかまあ、ちょっと波ねやりながら、まあちょっと、やってくんですけど、あ、サマーツムツムクジです。コメント欄でさ、薄大大ってめっちゃ来るんだけどさ、薄大大って何みたいな。ちょっと薄大大なんて枠あるの？そもそも肌色じゃない？肌色と別に薄大大なんていうのがある？そこもちょっと俺よく分かってなくてさ、まあ、俺の知識不足だけかもしれんけど、まあ、ちょっとそこは申し訳なかったですが。でもさ、黒色のツムでもさ、黒色のツム同士来たりもしますよね。赤色のツム同士でも来たりするし。どうなんですかね。なんか肌色なのか分からんけど、その肌色同士だと来ないっていうのとかってさ、運営しか分かんなくない？まあ、データ取ってても、ね、じゃあ5万回やったら出るんかとかね、まあ、分からんけどさ、まあ出ないんですかね。肌色だけ出ないんですかね。自分緑色だったかな、緑色もね出る気がするんですよ。緑色の中でも緑色の粒が2体来ることは全然あったはず。そうなんで、確かにね、まあ、肌色同士、まああれ、そもそも肌色とか薄、その枠に入ってるんですかね。肌色のツムのミッションってあったっけ、なんかあった気がするんですけど、その時に判定あるんですかね。そもそもそこがちょっと不思議なんですけど、まあ皆さんの意見を信じて、まあちょっと今回は謝罪しようかなということで、すいませんでした。にしても楽しみっすよね。話は変わりまして、100周年、ディズニー100周年記念した、多分新ツムも来るしイベントも来るだろうし、あ、これモアフィー分けたやん。はい、まあその辺の情報ですね、また情報が来次第展開していきますけど、まあ皆さんの方でもし、あ、こんな情報出てましたとか、まあ、自分より早ければですね、まあ、ぜひツイッターの方とかで教えてもらえると、助かります。その情報を見てですね、まあ、自分展開することもまあたまにあるので、はい、まあ、一応自分は随時チェックしていきますけれども、はい、一応そんな感じでございます。今回は申し訳ございませんでした。バイ。それも